はどうもこんにちは、パンチパンダです。よろしくお願いします。ということでですね、パンチパンダさんは、まあ、ということでっていう話のつながりもないんだけれども、パンチパンダさんはですね、まあ、小学校6年生の時にちょっと三者面談であった出来事、まあ、ちょっと事件がね、もう大事件で、パンチパンダにとっては。パンチパンダの人生を、パンチパンダさんの黒歴史を掘り返すようだけれども、黒い服だけに黒歴史って。でもまあ、黒歴史っていうのはね、自然と出てくる。YouTube をやっているっていう、今のこの時代、パンチパンダのこの歴史、これもね、おそらく黒歴史。生きてることが黒歴史。都会、トナカイ、結局座るんかい。これはね、雪の大福のプリン味の、プリン味を買ったんだけど、で、業界で紹介しようと思ったんだけど、先に食べたって、もう味分かってるから、わざわざ紹介しなくてもいいなと思って、紹介はしませんということでですね、まあ、パンチパンダさんが、小学生の頃、小学6年生の頃に、三者面談、そう、三者面談、地獄のような三者面談、もう思い出したくないような、そういうシャンソンハイ。はい。ということで、三者面談の話をしようかなって思います。はい。でですね、まあ、パンチパンダさんは、まあ、小学生の頃、まあ、小学校で一番なんか、エッチみたいな、なんか、変態みたいな、なんか、エロイゼーフーみたいな、そういう子でした。でですね、まあ、小学生でエッチレベルの子って、何が武器かっていうと、うんこちんこなんだよね。そう。だから、パンチパンダさんは基本ね、まあ、1日にね、まあ、10回以上は必ずうんこちんこを言っていたような、そういう人間です。はい、すいません。ごめんなさい。でですね、まあ、そんな人間なので、まあ、小学校6年生の頃、まあ、担任の先生がね、女の先生で、で、30代ぐらいの。で、その先生がね、またね、なんかね、すごいね、おちゃらけた感じというか、なんか子供との距離感が近いというか、まあ、年齢的にも若干ちょっと子供たちにちょっと近めみたいな、まあ、30代前半くらいの先生って結構若いっていうイメージあるじゃない？ない？まあ、場所によるかもしれないんだけれども、パンチパンダさんの地域で、まあ、30代くらいの女の人の先生は若いという、そういうイメージでした。はい、すいません。ごめんなさい。で、ですね、その人がね、結構ね、下ネタとかね、結構言うんだよ。おちゃらけた感じで。でね、パンチパンダさんは結構ウェイウェイ系の、なんかね、結構わかるかな、このはっちゃけた感じ。そういう系のグループにいたんだよね。で、やっぱりそういう系のグループの人は結構やっぱりそういうなんか先生の言う下ネタとかにさ、食いつくわけですよ。みたいな。結構レベルが高い。昨日の夜、彼氏とやったわ、みたいな話してて。その先生がね、まあ、そういう、なんか教育的にどうなんだっていう話はちょっと、一旦さておいて。で、一旦置いたところはもう戻ってこないからね、今回、この動画に。この問題点、先生が下ネタを言う、しかもそんな結構過激な下ネタを言うっていうことの問題点を一回さては置いたんだけども、置いてから戻ってこないからね、この動画では。はい。でですね、その先生がね、いろいろとね、まあ、下ネタをね、放課後とか、結構、そういうパンチパンダさんとか、まあ、複数人、4人、5人ぐらいで、囲って先生を。で、先生が下ネタ言うというか、なんかね、そういうね、変な感じではないんだよ。わかるかな？なんか、まあ、なんかね、普通の結構一般ピーポー的な、よくわかんないよね。パンチパンダも言っててよくわかりません。ごめんなさい。で、まあ、先生がそういう下ネタをね、話していて、パンチパンダもそういう、食いついて、なんだろうな、セックスとか言ってたのかな、パンチパンダさんも。でね、三者面談あるじゃない。三者面談の時に、先生がね、ほんとね、あいつね、ほんとあいつマジムカつくんだけどね、先生がね、パンチパンダくん、結構学校でエッチなこと言ってますよ。俺の母親に。言いやがって、あいつ。いや、あいつね、ちょっと待って、ほんとね、先生とかね、そういう職業してるやつはね、ちょっと変なやつ多い。マジでね、ムカつく。いや、ありえないじゃん。だってさ、三者面談でさ、いや、俺が小学校でさ、なんか、セックスとか、うんこちんことか、いう子供、まあ、いるじゃん。いるにもかかわらずね、まあ、なんかね、そいつが母親に言って、お前はどうしたかったんだ。
お前はさ、あのこのパンチパンダくんが、このパンチパンダくんが下ネタっていうか、まあそういううんこちんこレベルのことを、まあ学校でね喋っていることを、お前は俺、お前は俺を辞めさせたかったと、その下ネタ発言をって思って、いやいやお前も言ってるからなって思って、お前もなんだろうね、なんかねムカつくね、今になってムカついてきた。でね、その三者面談が終わったわけですよ。終わってからが一番の地獄。三者面談のもうこの子下ネタばっかり言ってますよっていうことを先生に言われた瞬間、その瞬間ではなくて、その帰り道、その帰り道が本当の地獄。いやね、パンチパンダさんはもうね最悪なんだけどね、母親がその時小学校に車とかではなくて歩きで来たんだよね。だからパンチパンダさんも小学校からの家までの帰り道、母親とね二人で夕方、もう日が沈みかけですよ、夕焼けでね、もう空がオレンジ色にかかったような、そんなね通学路をねとほとほとね二人で歩いていましたよ。でね、聞かれました、パンチパンダは、あんた学校でそんなエッチなこと言ってるのって。言ってないって言いました。はい、もうバレてる、もうバレてる、もうパンチパンダが学校ですっげえはっちゃけてるっていうことはもうバレてるし、なんならお母さんも俺が家ですっげえはっちゃけてウェイウェイウェイっていうのもお母さんも知ってる。にもかかわらずパンチパンダは下ネタなんて言ってないって。小6のパンチパンダですよ。もうその夕焼けがかったオレンジ色にかかったね空の下で、通学路の真ん中で言いましたよ。それでも僕は言ってない。その頃からだったかな、パンチパンダがなんかね人を信じられなくなったんだよね。